際問題、こう、ブテさんの頭では、もういつぐらいにこう、返金。俺はね、こう世の中に、別にいちいち発信しなくていいと思って。これ、ブタさん返す気ないんだろうなと思ったら本音です。こんな動画なんかも本当は出ないわけよ。はい。ギャラ1000万もらっても出ない。はい、今日なんですけど、もうこれ僕にしかできない今日動画になっております。前回エンリケさんとの動画上げさせていただいたんですけど、もうすごいね、コメント欄と DM が来ました。返金対応はされてないとか、返金に対してどうなってるんですかっていうね、DM をすごいいただいた中で、エンリケとはね、そういうお話できてなくて、僕ね、唯一多分、エンリケとブタさん、エンリケの旦那さんと、進行があるんですね。今回その返金の方がね、されてないっていうね、視聴者に対して、もう豚さんに、もう今回の件どうなってるんだっていうのを、もう突入に行こうと思います。これできるのは多分僕だけなんで、実際どういう経緯で、今回返済が滞って、どういう形で、返金対応していくのか、していくつもりがあるのかについても、突っていこうと思います。ということで、早速、行ってきます。ということで、本日、豚さんに、突入に来ました。お久しぶりです。どうもどうも。いつぶりですかね。早くいつあった最後。でも最後は、その豚さんと食事行かせていただく予定があったんですけど、それも状況が状況で行けなかったんで。ステーキ屋が最後。うわぁ、だいぶ多いですね。ステーキ屋からの YouTube。はい、そんなことないよね。海君のイベント行ってないもんね、俺。そうですね。そうだよね。確かに確かに。考えたら本当にお久しぶりです。1年ぶりぐらい。1年ぶりぐらいです。うん、はい。実際にこのエンリケと豚さんと、両方と進行があるんで、多分僕ぐらいだと。少ないよね。はい、間違いないです。うん、という中で、正直、すごい今 DM が来てるんですよ。うん、視聴者から、返金どうなってるんだとか、うん、返金対応されてない。で、実際僕もどういう過程で、今どういう状況なのかも把握できてない中で、今回の豚さんに、今の現状と今後の対応について動画にして、視聴者に対しても届けたいと思い、突入に来ました。実際どういう、あれで、今回の件になったのかも。いや、なんか前提のまず話でいくとさ、はいはい、そもそもね、これって当事者がいて、はい、俺はね、こう世の中に、別にいちいち発信しなくていいと思ってる、このこと。だって、お金をもらえてませんって人を、うちの会社が把握してればいい話で、どうですかとか、部外者に結構聞かれるんだけど、そんなのもう言う必要ないから、一切答えないし、こんな動画なんかも本当は出ないわけよ。なんで今日出たのって。間違いないですね。なんでなのって言ったら、海君に言われたのはあるんだけど、一番でかいのは、インスタバンスやったでしょ。確かに。で、21万人弱ぐらいいて、今3万5千人まで減っちゃったから、これは告知しなきゃいけないと思って。なるほど。出ざるを得ないじゃん。これ告知しに来たの？告知しに来たのよ。告知する代わりに、ちょっと情報じゃあ出そうかみたいな。なるほど。うつうつ交換だもんね。そうそうそう。だってもう知れてないんだもん、みんな。パンさんのこと。なるほど。確かに。小さいこうやって支払いするにあたって、インスタグラムからの売り上げってやっぱすごいでかかったの。なるほど。通販とかね。支払いの計画にあたって、やっぱどうしても、そのインスタグラムなくして無理なんで。なるほど。そのためにも。実際問題、あとどんぐらい返金金額は、ちょっと、おおよそ、その辺はちょっと伏せてるんだけど、タイプどこまで知ってんの、そもそも、まず。何がきっかけでその、負債が生まれたのかっていうのは、僕自身、正直そのイメージでは、シャンパンサロンも売り上げ上がってたと思いますし、買取区間も上がってたと思うんで、資金がショートしたっていう原因がちょっと理解できてなかったのがあります。そうだね。まずじゃあそこから行くと、それなりにやっぱうち有料企業だと思ってたわけよ。3期目にしてはね。規模を大きくしていくと、売上とか利益が出るイコール、キャッシュフロー悪くなったりするじゃん。で、やっぱうちもどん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 拡大で、どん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 やってたから、金が前出しがすげえ多かったのね。もちろんそういう時のために銀行があるわけじゃん。で、銀行から1億何千万か調達してたの。で、それも全部設備、システムとかにどんどん投資してて、会社運営して、中で遡ると、セルフエステエンリケのフランチャイズの話に戻るわけ。で、フランチャイズで、テレアップしてた悪い奴がいて、フランチャイズのお店一軒一軒電話して、エンリケが加盟金より高い家賃住んでるのムカつきませんとか言って、ほっといたら、フランチャイズやるよりも、そっちで手取り早く金取った方が早いじゃんって、説得されてたみんな。なるほど。で、これまずいと思って、それで俺インスタ上げ始めたの、あれ。なるほど。ゴミレンジャイとか言って。なあ、そうですね。そしたら、もう、そこに加わるやつがピタッと止まったの。で、そこの人たちが、要は集団訴訟って感じで、和解金で金を起こせみたいなこと言ってきてんだけど、こっちは払うってないじゃん、そんな。理不尽には屈さないって決めてるから。そしたら嫌がらせで、最近のこのね、悪い弁護士のトレンドなんだけど、仮差ししてたの。銀行口座の。仮差しはもうこっちの意見聞かないから、向こうが一方的に作文して出すでしょ。で、切られても、また2回目、3回目出せるから、いつか通っちゃうの。なるほど。で、すげえずるいのが、セルフエステってさ、もともとエンリケがこう、セレブっぽいブランディングしてたじゃん。で、ブランディングみんな乗りたくて加盟したのに、
それを逆手にとって、はい、エンリキがこんなに散財してますと、なるほど、で無駄遣いしてお金なくなっちゃいます裁判官さんみたいな、はい、なるほど、だから借り差ししてくださいみたいな、はい、裁判官なんかエンリキのこと知らないから、はい、そんな無駄遣いじゃまずいなって借り差し認めたみたいな、それでこれが立ち悪いのは、銀行の契約って借り差し食らうとその期限の利益が喪失しね、一括返済求められるわけよ、それで1億何千万をいきなり去年の年末返さなきゃいけなかったの、銀行に、なるほど、はい、当然返すじゃん、はい、だけどやっぱさ3期目の会社でさ、はい、1億何千万キャッシュ一括返せるちょっとしぶない、分割じゃダメなんですね、ダメダメ、それって仮に返せなかったらどうなるんですか、そうするとも延滞でも銀行ブラックみたいになっちゃうから、あ、なるほど、うん、それってまずいじゃんって返してって、はいはい、でなおかつあの他にもさコロナの融資とかで結構みんな2億3億降りてて、はい、あるね新金さんとかでもなんか 2.8 億円まで行きましょうって結構決まりかけてたり、はい、あのメガバンクの一方も、はい、まあ、ちょっと何千万か決まってたのも、はい、全部そのいっぺんに流れたの、それで、はい、悪質だからさフラッシュまで流しやがった情報、確かに流れてます、ね、だからその裁判の借り差しが週刊誌まで出ちゃったから、はい、それで資金繰りがおかしくなったのが今年の初め、なるほど、はい、うちじゃなかったら耐えれてないと思う、うん、まあ、それいきなり1億以上の、うん、でさらにもう銀行からのもうストップになりますから、そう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 、出店ペースとかだって決まってるのに、そうそうそう、なるほど、そうでもこっちも設備として全部やっちゃってるから、はい、なるほど、うん、はい、っていうのがまず仕組みのスタート、はい、なるほど、はい、買取パートナーの仕組みもみんな分かってない人多すぎて、はいはい、買取パートナーって何かっていうと、はい、売りたいですとか、まあ、めちゃくちゃいっぱい来るわけよ、はい、でいっぱい来るからうちも買取、はい、買取ってやるじゃん、はい、でもあれって万が一資金しようとして買取りませんってなると、はい、お客さん他流れちゃうでしょ、うん、なるほど、ですごい利益率悪くても、はい、安くても、はい、とりあえず買い取り続けると、はい、その人のお母さんとかがまたいいの持ってきたりとかするわけじゃん、おうおうおう、はい、だから買い取り続けることがとにかく大事 で、 なるほど、はい、でとにかくキャッシュがすごく大切になってるでしょ、確かに、さっき言ったみたいにそのトラブルがあったから、はい、キャッシュがちょっとショートしてきて、はい、でうち買い取り屋さんでもないじゃん、はい、いろんなのでって、はいはい、だからそこはちょっと補うために、はい、もう銀行借りれないから、なるほど、そういう意図なんですね、なるほど、パートナー募集して、はいはい、うちの代わりに買い取ってもらう、なるほど、で買い取ってもらったら、はい、それをうちに売ってもらう、ほうほう、だからうちが仕入れるって形になるよね、なるほど、なるほど、お金を預けるとかじゃなくて、うん、うちの代わりに買ったものをうちに売ってる人なわけよ、でそこの買い取りで売って利益が出たのを戻すってことですね、そう、戻すか仕入れ代として払う、なるほど、なるほど、うん、だから当然ビジネスじゃんこれ、はい、なるほど、だから今回の話って、はい、うちの遅れてるっていうのは、はい、なんかよくね被害とか、はい、返済とかってみんな言葉使うけど、はい、うちからすると仕入れ代がちょっと今支払いが遅れちゃってるって状態で、なるほど、なるほど、仕入れ代が遅れちゃってる人が被害者だよってなると、はいはい、家賃もじゃあ1日遅れたら大家さんが被害者でとかっていう理屈であれば被害者なんだけど、はい、だから被害者というか支払い遅れて迷惑かけちゃってすいません取引先の方っていう認識、はい、エンリケとブダさん、うん、両方で返していくんですか、これって別に個人じゃなくてさ、はい、企業としてやってることじゃん、はい、そうですね、でこの買い取りパートナーも、はい、実はうちのエンリケ空間本体じゃなくて、うん、そのフランチャイズの方で実は起きてる問題なの、これエンリケスタイルっていうね、あの、はい、別会社があのエンリケって入ってるから、はい、子会社とかグループ会社っぽく見えるけど、はい、別会社がちょっとトラブっちゃってる案件で、なるほど、だからエンリケ空間本体もただ本部として責任があるから当然やります、はい、でエンリケもエンリケって名前であるんで個人でやります、はい、なんだけど僕がどっちかっていうと個人でっていうかさ、はい、エンリケ空間でも社長になってるから、はい、まあ、本部として会社として返していく、はい、でエンリケスタイルはエンリケスタイルとして返していく、はい、でエンリケは看板になった責任として返していく、はい、みたいな感じ、それってお互いいくらずつ返そうみたいなのがあるんですか、エンリケとも喋ってないのよ、はい、森子は一切話しなくて、はい、基本的に、はい、まあ、彼女がいようがいまいが、はい、仕入れ代を払うのは、はい、まあ、当然、うんうん、だから当然のことを粛々ってやると、はい、ただうちだけだと遅いから、まあ、向こうが入れてくるよっていうんだったら、はい、まあ、それはもらってそれはいい、うんうん、みたいなスタンスだけ ど、 なるほど、みんなでもねちょっと勘違いしてるのが、はい、なんかエンリケが働いてるし、はい、シャンパンバンバン開いてるし、それなら安心だと思うじゃん、確かに、いや思ってましたね、だけどさ、はい、実際ただ雇われでしょ、キャバ嬢の給料とさ、はい、会社が売り上げた売り上げから返すのじゃどっちが早いのって言ったら、明らかにエンリケ空間がバンバン売った方が早いわけ、はい、なるほど、そうだからうちの会社がどんどん早く売るかと、なるほど、イコール、はい、俺のインスタが大事、そういうことですね、そういうこと、エンリケ空間って、はい、売り上げ一番大きかったのは確かに買い取りなんだけど、はい、あの一番収益力が高いのは美容系の事業なのよ、はい、で実はそっち系は今ちょっと手放してはいるんだけど、はい、ただまだ残ってるところもあって、はい、あとプラスうちのノウハウでこう、はい、ノウハウ提供したりとかして、はい、そっちの売り上げのがぶっちゃけ買い取りも利益がでかい、なるほど、うん、であと今事業を売却したい、まだちょっと非公開なんだけど、はい、しようとしてて、はい、事業の場合は決まっちゃうと早いかもしれない、なるほど、もうそしたら一撃クリア、なるほど、うん、実際問題、こう、ブテさんの頭では、もういつぐらいにこう返金、ずっとこれ、収支が変わらず言ってるのが、はい、来年の2023年、はい、3月末までに全部払い終えるっていうのを目標でやるよってやってたんだけど、はいはい、
まあ今も別にそれは変わってないんだけど、はい、それって邪魔しないでくれる前提なの。なるほど、そういうことですね。なのに、はい、なんかさ、待ってる人たちが、はい、今ネットとかで変なさ、煽るやつとかいるじゃん。はい、確かに。で、ああいうのになんか載せられてとか、はい、騙されてっていうのが、はい、例えば、僕のインスタなんかも、はい、もうみんなで通報しようみたいな感じで、その支払いを待ってる人が通報とかしたりしてるの。なるほど。お前らそれ自分が送らせなるほど。なるじゃんみたいな。はい、実際問題、そのインスタがあるとないだったら売り上げってどんぐらい変わるんですか？全然違う。だって、はい、いや、あの、EC みたいな、はい、あの、ちょっとしたさ、はい、在庫品処分みたいなやつのサイトだって、月間1500から2000万ぐらい売れるところがインスタあればね、はい、今インスタ告知出てないから100万ぐらいしか売れてない、はい、15分の1ぐらい。そうそうそう、その 1個だけ取っても、はい、支払いを待ってる方からしても、うん、絶対インスタの復帰は必要ってことですね。そうなのよ。って考えたらこの動画大切ですね。そうなの。だから出たのよ。なるほど。そういうことよ。そういうことですね、うん、なんで豚さんのそのまあ、NK 空間、うん、その返済が1日でも早く戻るためには、うん、豚さんのインスタがすごい大事になってくるんで、うん、ぜひちょっとそうですね、そういうことですね。ちょっと概要欄の方に改めて返済の豚さんの方も、うん、貼らせていただきます。3月末で、まあうん、その返済し終わった後は、うん、今後どうしていくみたいなのあるんですか？いやもうさ、ちょっとぽっかりしちゃってさ、はい、もう会社めちゃめちゃ大きくしようと思って、はい、すごい気合い入れてやってたでしょ、はい、3期で何億ぐらい？24億、すごい、はい、借り差しとかなくて、はい、銀行の追加何億とか出たら、はい、イケイケで100億ぐらい狙ってたのに、今更だからもうどうしようかなと思って、一回綺麗にして落ち着いて、はい、もう海外移住ぐらいでのんびりのパターンがちょっと濃厚になりつつあって、はい、かもしれない、ってなるとなおさらこの動画貴重ですね。そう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 、ギャラ1000万もらっても出ない、じゃあこの動画も1000万以上だね。かかっちゃうよ。実際インスタはなんでファンになったんですか？やっぱ多くの通報です。全く思い当たる節が本当に1ミリもないんだけど、はい、まあ、でもよくいじめ、ヘイト、嫌がらせっていうのが来てたね。攻撃されてます。そうかな。まあ、あとは多分僕のあの名言をそのままスクショで。あれ結構来るよ。ハルクさんって人が真似してますよ。僕が真似してるようになってるな。そうそう。でもガイクはさ、はい、今回の件に聞いて、総括的にどう思う？いや、総括的に。ガイクはいつも当たり障りないことしか言わないじゃん。無難な回答しか。まあ、腹割って喋ると、うん、これ、豚さん返す気ないんだろうなと思ったら本音です。マジ？はい、いや、正直。え、そう思ってる人多いのかな？いや、絶対多いと思います。自分の正義として、まあ、今回のお金は返す必要ないんだっていう正義を、まあ、貫いてるんだろうなと思って。あ、そういうこと？はい。そんな正義ないよね。だって、仕入れ代払わなくていい正義はないから。はい、まあ、ただその多分視聴者の方も僕も含めて、それが仕入れ代ってなってないと思うんですよ。豚さんに対してお金預けて、まあ、その利回りで戻していくけれども、ショートしたからもうお金返せないですよ、ちゃんちゃんの。さすがにそんなうさんくせいことやんなくない？いや、まあそうですね。でも、まあ、多分僕も踏まえて、世間の方々も多分そう捉えられる。利回りだと思ってた。いや、思ってます。無免許ファンドみたいな、はい、結構さ、ポンジって言われてたじゃないですか。来たもので物買って売ってるからね、はい、そこでもう取引終わってんのよ。確かに。じゃあなんででもね、遅れるかってみんなこれ疑問思うんだけど、はい、例えばさ、その人が買って、はい、うちがそこから買うでしょ、はい、でそれを売るじゃん、はい、したら今度売り上げじゃん、それって、はい、で売り上げ入りました、はい、で本当はこの売り上げからその仕入れ代を追記して払えば別に延滞ってないんだけど、はいはい、ただその仕入れ代払うまでの期日が3ヶ月とか半年とかちょっと長いのよ。なるほど。ただ売り上げがあって3ヶ月半年寝てたらちょっと他のことで増やそうってやるじゃん、他の事業にやるじゃん、はい、でも別にその日までに仕入れ代を払えばいいわけだから、はいはい、それがずっこけたんだね。なるほど。FC 側の方が、はい、実際問題、そのイメージ的にあと派手な生活をされてるって見えてたんで、どうやってこう資金ショートするんやろうなっていうのを思ってたんで、今の話を聞いて、あ、そこのその中断訴訟の件がすごい関わってきてたんだっていうのも聞いて初めて分かった、うん、そう、あれがなかったら全然全然絶好調だった、うんうん、今こういう形でね、あの豚さんの口からあの真実を聞けて、うん、まあしっかりね、お支払いをこうしていくっていうね、意向も聞けたんで、すごい安心したので、まあ、改めてね、インスタのパワーがすごい大事だということで、もう一日でも早くね、お支払いの方戻して、そこの件、ちょっとスッキリしていただきたいと思いますんで、ぜひ皆さん、インスタの方のフォローとね、拡散の方、していただいて、うん、ね、本当はね、豚さんと飲みながらね、そうそうそう、豚さんに飲みながら動画撮ろうよって言われたんですけど、いや、さすがにまだダメでしょっていうことで、そこは本当、そうだろ、はい。まあなんで、3月末、会社終わりましたら、うん、酒飲みながら、そうね、動画出てください。お酒も飲みながら、そうね、あのしっかりちょっと今回の件解決させてもらって、はい、また動画撮らせてください。はい、はい、ということで今回豚さんに突入に来ました。皆さん豚さんのインスタの方拡散よろしくお願いします。ありがとうございました。ありがとうございました。